おお、穴が開いたぞ。これなんかなかったのがいいね。あら、これひょっとしたらね、古墳の跡かもしれんな。剣越塚古墳、いやー、綺麗やね。ほら、誰もいないな。誰もいないがね。これはね、ちょうど東側から高松塚で見えるんかね。高松塚からは、いや、見えなんだな。ちょっとね、木の間からちらっと見えたぐらいやったかな。わからんか。越塚御門古墳がこっち前でございます。全然見れませんか。なんか言うてくれんねんけどね。星五日五門古墳発見。はいはい。剣越塚古墳のすぐそばで見つかったことから注目を集めました。剣越塚古墳は古くより知られた存在でしたが、埋葬者は明らかになっていませんでした。内部にはですね、2つの埋葬空間があることから、お二方が脱走されていると考えられます。発掘調査ではですね、ガラス玉であったり、当時最高級とされる表彰館の破片も出土していることから、高貴な方が埋葬されていると考えられます。範囲を確認する調査では、古墳の裾回りは八角形を形作っていることが分かりました。実は飛鳥時代の序明天皇から文武天皇までの歴代天皇の陵墓は八角形をしているんです。剣越塚古墳は別名朝顔塚と呼ばれておりまして、その由来となっているのは、朝顔の花びらと剣越塚の八角形が類似していることからそう呼ばれています。さらに周辺の調査を進めていくと、最初は平らな地面を掘り進めてたんですけれども、すぐにですね、大きな巨石が現れまして、これどもこれども床石が続いていくと、非常に大きな石室であるということが分かりまして、非常に驚きました。この越塚五門古墳の発見は、それぞれの埋葬者を知る手がかりとなります。日本書紀の天智天皇6年の上に、斉明天皇と橋糸の姫御子を埋葬した三朝木の前に、太田の姫御子を埋葬した記述がございます。これらの埋葬を行った人物は中野大江之内と考えられておりまして、後の天智天皇にあたります。三人の姫御子はいずれも中野大江之内の血縁者。母である斉明天皇と妹である橋人の姫御子、そして娘の太田の姫御子。大化の改新や人心の乱などを経て、律令国家へと至る激動の時代を生きた姫御子たちがこの地に眠ります。で、上が剣越塚古墳でございます。剣越塚古墳はちょっと中のぞけたかな。いやー、素晴らしいね、これ素晴らしい。何回も来てますけど、素晴らしい。これは皆さん見てください。素晴らしいですわ。
ほら、残ってましたよ。電気もつけてくれてるし。最初に来た時、中入らせてもらったんやけどね、下までね。1300年前のが残ってます、綺麗に。ね、セメントみたいですからね。凝灰岩でございます。綺麗な工事してますよ。まあ、この中をね、見ただけでも素晴らしかったんだよ、なんかね。はい、ありがとうございました。上から最初、最後は上一周回って帰りましょうか。あまりの綺麗やか。こっち回られへんのか。あら、もう最高やわ。今年何回見に来とるかね。なんか時間あるとこ寄っとるね。あの昔、まああの時見てね、あの時見たらものすごくおもろいんやけどね。あの、その、このね、この写真の時見たらすごいんやけどね。この時はね、興味なかったからね。ここにあるちこと聞いてたんやけどね。おーんちな感じやったな。あの時見とかないかんねんな。残念。ね、今話聞いてたら。あの、系図がありますからね。言っていただいたらいつでもまた送ります。ああ、そこまではちゃんと見てないね、わしらも。これが最高や、これ見るの、この形は。おじいさん、どちらから来られてるの？大阪から。大阪？はい。え？大阪から。あ、大阪から。ほんまで、はい、お神や天皇が。お神や天皇ではちょっと違うだろうと。嘘です。どれ言われて、ああ、立ち話で。20分ぐらい立ち話してたね。10分以上立ち話してた。はい、ありがとうございました。健康静か古墳でございました。ね、おまけに、越塚御門古墳もね、ちょっと見ましたけど。さあ、で、もう一気へ寄るかね。もう一気あるんやけどね。どうしましょう。時間は時間やけど。寄っちゃおうか、時間。ね、あと2、30分くらいやったら、寄っちゃおうか。今日は、天皇陵のある予定がね、ちょっといろいろ横ね、外れてますね。